はい、今三鴨駅っていうのが右にありました。あ、今ナビ見たら徳島線だっていうことが分かりました。どっからどこまでが徳島線か分からんけど、その池田駅から徳島までの可能性がありますね。剣9キロ、徳島59キロ、そんな場所にいます。ずっとこの、なんて言うんでしょうね、これ吉野川っていうのはその構造線というか、そういうね、なんて言うんだ、日本の大きな川でも山でも、その険しいところの一部ですね。そしてそのまま、まあそのそばに剣山があって、でずっと行ったら石鎚山があって、佐田岬半島があって、そして佐賀関につながって、熊本につながって、どこまでつながるんだろう、三隅半島かな、なんかそんなずっと一本の線になってるんですね。地形が険しい、川も大変なところを通る